どうもこんにちは、ヤムニルです。今回はですね、ニュースーパーマリオブラザーズ Wii パート2をやりたいと思いますです。ですね、前回の続きで、なんだっけ、ハテナのブロックに閉じ込められたキノコを救ってくれと、まあ言われまして、今から行ってきます。それってなんか出てくるとかじゃないの？じゃないとどこにいるかわかんないじゃん。まあね、とりあえずあいつ倒そうぜ。あ、そうだな、ネギ頭じゃねえわ、なんだあれ、なんだあれ、なんか頭から噴水みたいなの出てきて大丈夫かな。そいつを倒しに行き行こうぜ。ます。よし。おお、バカバカしい。バカバカし兄さん、カロリーメイト、カロリーメイト、カロリーメイト、伸びる伸びる。カロリーメイト本当に似てるな。チョコ味で。兄さん待って、おいしい。兄さん美味しいじゃなくて待ってくれ。もぐもぐ。君が先々行っちゃうと僕は死ぬんだよ。死んだ。弟よ。弟よ。兄さん、はよこっちゃんこい。はよこっちゃんこい。兄さん、はよはよ。兄さん、下って。兄さん、やつをやっつけてくれ。よっしゃい。よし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 。カロリーメイト。カロリーメイト。カロリーメイト。ナイス弟よ。よへい、弟だからって甘く見るんじゃねえぞ。っしゃ。あれだ、もうそれでもいい。なんでもいい。こっち来いって。ちょっと待って。はあ、お兄ちゃんが落ちた。よいしょい。よし、なんか大きいのが見えるんだもん。見えるんだもん。見えたんだもん。本当だもん。見えたんだもん。兄さん、何？だって見えたんだもん。頑張れよ。お兄ちゃん行きたい。あ、ダメだった。引っ込むあいつ。兄さん、何？ちょっと待ってくれ。頑待ってる張るから俺が。待ってる。いけ弟よ。頑張れ。頑張れ。お前もかい。お前もか。はあ、わかった。なんだ。ダッシュで走って飛べばいいんだ、こっから。マジでじゃあお兄ちゃんちょっとどいとくわ。兄ちゃんちょっとどいてて。頑張れ。ほっ。いなかったぞ。次兄さんだぞ。わかった。端っこから1をして走ってブーンって。兄さん何やってるんだ。間違えた。間違えたよ。お兄ちゃん間違えたよ。危ない。兄さん、危ない。お兄ちゃん危ない。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。ジャンプあれ。兄さん、ジャンプできない。ジャンプどれ？これだ。ジャンプ。兄さん、今はいい。邪魔すんだよ。兄さん、ごめんなさい。今超邪魔だったよ。ジャンプ。だってジャンプできたんだよ。しゃ。お前もじゃないか。兄ちゃんだけじゃないじゃないか。お前もだぞ。兄さん行け。あー、兄さん行け、頑張れ。ダッシュじゃーん。今じゃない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 んだ。今じゃないよ、兄さん。それこそ今じゃお前がない行くんだ。ちょっと待ってよ、兄さん。俺はタイミングを伺ってるんだよ。タイミングを伺ってるんだよ、兄さん。頑張れ。頑張れ。うざいよ、兄さん。よいしょ。ほ下の出っ張り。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 お兄ちゃんも頑張りたい。お兄ちゃんも頑張り。もういい。もういい。兄ちゃん、あのコインは大事なんだぞ。分かってる。分かった、2人で行こう。投げられた。2人で行こう。2人で行こうって言ったら投げられた。お
兄ちゃんなのに投げられない。どうして投げ兄ちゃんごめん。どうして投げたの。お兄ちゃん悪いことしてない。せっかくお兄ちゃんあっちの世界が見えたのにせっかく見えたのに離してバカ野郎。そうか、離してよ。今じゃないって。お兄ちゃん身長縮んじゃうでしょ。それ以上やったら削れちゃうから。ちょっと待って、お兄ちゃんちょっと待って。分かった、待ってる。おとなしくしてるからお兄ちゃんが犠牲にここにいるよ。ここにちょっと待ってよ、お兄ちゃん。死んだ。お兄ちゃん死んだ。兄ちゃん俺ちっちゃくなっちゃって。兄ちゃんがよっしゃ。危ないでこの二頭身。ちょっと待って、今日からお前も二頭身。兄さんあれ今頭身自殺したよ。何してんだ兄さん。そいつが頭身自殺するの待とうぜ。だってあいつ落ちないんだもん。あいつ落ちないんだもん。あいつメンタルだけはすげえ強い。ねえお兄ちゃんここにいるよ。落ちたよ。よし。じゃあいい。あれいいじゃん兄さん。やったー。いいとこに乗ったよ。ここで待ってる。どこにいればいいのこれ。どこ行けばいいの。どうだよ。ここだよ兄さん。おう邪魔されたよ。兄さん、何早く登ってくるんだ。俺死んじまう。大丈夫だよ。生きてる生きてる。それうわチョコレート。兄さん。でも弟よ、夢が叶ったよ。チョコレートに包まれて死にたいっていう夢が叶ったよ。いいからこっちに来るんだ。何ちょっと待ってよ。兄さんいいから。ちょっと待ってよ。じゃあいい。兄さん、何ここは頑張ろうぜ。頑張る。ちょっと。兄さん行くんだ上に。いけた。大きくなったよ。兄さん、俺いける。いけないよ兄さん。いけるよ。弟よ。ナイス弟よ。よし、頑張ったぞ兄さん。俺は問題はここだ。やべえぞ。兄さん頑張ってくれ。ダメだ。兄さん頑張れ。兄さん。ただいま。おかえり兄さん。ついでに俺を連れてってくれないか。どうしたらいいのこれ。1をしたままにすればいいんだよ。そうだそのままジャンプとかするんだよ。ちょっと無理。おい兄さん。ちょっと無理だった。兄さんそんな。兄さん飛んだらダメだよ。ごめんなさい。おとなしくしとく。おとなしく兄さん一か八だからねこれは。死ぬ時は一緒だ。死んだ。一緒だったな。一緒だった。死んだ。くぞ入るぞもう一回。バイク。めっちゃゴー。疲れた。疲れたよ。ちゃん疲れたよ。よし。うい。やっぱり一人で行くのがいいな。だな。兄さんを犠牲にして我は行く。いけなかった。いけなかった。焼きおにぎりって言ってる。焼きおにぎりって言ってる。兄さんここどうやって行くんだろうね。ジャンプ。ひたすらにジャンプ。ひたすらにジャンプか。僕の
力じゃとても無理そうだな。うわー兄さん、これはいけない、これはいけない。兄さん助けて。おいえ、おいえ、2人とも命が3つだぜ。どうやって行こうかな。前どうやって行けたんだろう。なんか練習の時に頑張って行った気がするんだよな。でもここで何回も死んだよ。そうだよね。かな、どうしようかな。とりあえずお兄ちゃん一人で行ってみてもいいかい？兄ちゃんどうぞ。お兄ちゃんチャレンジです。頑張れ兄ちゃん。死ぬな兄ちゃん。そんな右に乗るんだ。そうで飛ぶんだ。よいしょ。死ぬぞ兄ちゃん。危ない。弟行きます。はーい。よしよしおかえり。ただいま。よし、お兄ちゃんチャレンジだな。次は。頑張れ。頑張る。さん頑張れ。行くんだ。多分そこね、ダッシュしてジャンプしたら大丈夫なんだよ。帰ってくる。よし、じゃあ弟行くぜ。お、ここはまさかのなんか。ふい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 。ダッシュしてジャンプ。あ、殺してくれ。あ早く殺してくれ。よっしゃ。ー、よっしゃ。兄さん、はい、ここです。あれ？よし。イエおいしょ。おお。なんと便利なものを取ったんだ。ほう。あっちだよ。あっちだった。あっちの大きいやつが欲しい。お兄ちゃんあれ欲しい。どこ行ってそれに乗りたいんだ。ちょっと待って。はい、あげる。お兄ちゃん下にいると死んじゃうかもしれないから。じゃあ乗っとく。あれ乗れない。おいけたいけた。あー、ちょっと待って、やばい、やってしまった。大丈夫か弟よ。無理だよ、もう登るんだ。もう無理だよ。登るんだ。もう無理だよ兄さん。もう登るんだ。俺は向こうのコインが取れないよ。こんなにも目の前にあるのに、こんなにも兄さこんなにも目の前にあるのに。ん、兄さん降りてきてくれ。あー、弟よ兄さん降りてきて。お兄ちゃんも落ちるぞ。よしよし。あれ待って。よし。兄さん、あのコインはもう諦め。来たか。お兄ちゃんにくれよそれ。ごめん。1個しかないんだぞ。ごめん。てってれてってれ。ちょっと待って兄さん。はい、貼ってます。おいしょい。ふいしょい。下手くそ、下手くそブラザーズ。スーパー下手くそブラザーズ。乗れねおっしゃいー。おっしゃいー。あは。おっしゃいー。落ちちゃった。お兄ちゃん、あー、危ない。お兄ちゃん。お兄ちゃんは天に召されたようだ。お兄ちゃん上で待っててくれ。拍手喝采だよ。早くこんなにも応援の声が。頑張ってるよ兄さん。俺だって頑張ってるよ。こんなにも応援の声が。兄さん俺だって頑張ってるよ。あ、マジか。これ一人で取れと。天国で待ってる。兄さん俺下手くそなの知ってるだろ。知らない。僕よりできるだろう。ほらほとんど取れなかったじゃないか。5秒前。4、3。マジでマジでててれてれ。マジで無理だってすげえな。兄さん無理だよここ。大丈夫だって。兄さんもう3回目だよここ。あ、お兄ちゃん烙印をされちゃった。兄さお兄ちゃん烙印をされちゃった。どうも2人目のお兄ちゃんです。どうもんアンパンマンか。新しいお兄ちゃんだよ。
行くよ。だからしお兄ちゃんだよ。仲良くしてね。またここからだよ。仲良くしてね。嫌だよ。誰だよお前。兄さんじゃない。お兄ちゃんじゃないか。兄さんじゃない。なんか違う。お兄ちゃんだよ。来るんじゃねえ。なんか違う。まさか弟よ。兄さん、はい、ちょっと待って。先に君を蘇らせないと。あ兄さん頑張って。あるよ。うわ兄さんチョコに包まれて死んだよ。幸せだよお兄ちゃんは。チョコに包まれて死んだよ。兄さん、はい、あれチョコやない、カロリーメイトや。マジか。現実は厳しい。現実は厳しい。兄さん、僕の命はラス1だよ。チョコじゃなかった。お兄ちゃんラストになるまで頑張るから待っててくれ。でも兄さん、上に行って僕を殺したらもう生き返れないよ。なんだって。じゃあ戻る。じゃあ戻るよ。くそもうここに住まないか弟よ。嫌だよ兄さん。だって僕を殺せよ。死んだ。兄さんが来るまでこれは保っておくから。優しい弟よ。スカった。なんだってテレテレいけよ弟よ。よっしゃよっしゃ来た弟よ。よし、俺は取り損ねたコインを取りに行くぜ兄さん。そのヘルメットが生かすぜ弟よ。弟よ。なぜ A ボタンを押したんだ。泡になってしまったんだ弟よ。ちょっと待ってて兄さん。なんだ。俺は頑張ってコインを取りに行ってくるよ。足りてない弟よ。足りてない。ちょっと待ってくれ。ちょっとさっきの失敗を繰り返してしまった。兄さん待ってくれ。やってるよ。俺は行ってくるよ。もう行ってらっしゃい。とりあえずあそこのブロック出しとかないといけなかった。アトラクションみたいになっとる。ちょっと待ってくれ兄さん。いいよ。兄ちゃんは待ってるよいつまでも。待てよ。ここにねブロックを出せばね安全にたどり着けるんだ僕は。何これ楽しい。いいから兄さん。何ほらここにねこうやって出るだろ。緑のキノコは君が取るんだ。取ってくれ。君が取るんだ。俺が取るって。だって1個しかないじゃん。そうか。次死んだらお兄ちゃん寂しいよ。弟の死は耐えられない。でここに着くだろ。着いた。でほっよし。ナイスおかえり。ただいま。よし兄さんを持って。僕が回すの？どっち？違う。俺が回すんだよ。僕が持って僕が兄さんごめん。なんてだけた。ごめんなさい。また忘れてた。もう俺が上になるんだね。そういうことだね。そうそれで僕が回すと、はい兄さん振って掴んで。死んだ。弟だけ飛んだ。すごい飛んだ。びっくりした。兄さん入れた。何やってるんだ。入れた。兄さんててれててれもうお前だけ行け。もうお前が行くんだ。兄さんキノコだ。なんで飛んだんだよ。兄さんお前2番目だからって2人目のお兄ちゃんがそんなに嫌いか。お兄ちゃんはお兄ちゃんだぞ。おおカロリーメイトに押された。カロリーメイトに押された。兄さん何俺はもうどうしたらいいんだ。あと46秒しかないよ兄さん。乗ってる。よし入るんだ。10秒じゃ倒せないんだよ。早く入るんだ。よし10秒だぞ。
逃げろあーやばい。オッケー。あと15秒です。やばい。早くやばい。あ、やばい。やばい。どうしてなの。兄さん、3人目かい。 3人目だよ。 3人目の兄さんが。新しいお兄ちゃんだよ。1番目と2番目も忘れないでくれ。兄さん、お兄ちゃんだよ。兄さんまたここからだよ。3番目だよ。兄さん、いつもここからだね。そうだね。懐かしいねそれ。いつもここからだよ。違う。兄さん、なんでそこが登れないんだい。足りないようだ。お兄ちゃんには足りないようだ。飛べお、ナイス。よし、兄さん死ぬんだ。辛いよお兄ちゃん。兄さんどうしよう、プロペラが出てこない。お兄ちゃん、そんなことより弟に死の宣告をされた。間もなく俺は死んだ。3番目なんてそんなものか。兄さん、コインが取れないよ、やっコぱり。インなんてどうでもいいんだよ。3番目のお兄ちゃんを気遣ってくれ。死兄さん、登ってこい。ぬ。待ってよ待ってよ。早く。 3番目のお兄ちゃんを気遣ってくれ。よいしょい。ふーんいらん。キノコ。なんで取りに行ったんだよ。よっしゃい。兄さん、ちょっと待って、俺が死んでしまう。よっしゃい。大丈夫だ。お前は強い。兄さん、なんだよ。乗れない。兄さん、ちょっと待ってくれ。待ってる。兄さん、落ちてくるよ、あいつ。大丈夫。俺どうしよう、乗れないよ。兄さん、俺乗れないよ。死なない。俺は死なない。意地でも死なんぞ。なんだと。死ね。やめろー。やめろー。おいこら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 、兄さん。兄弟喧嘩素晴らしい。兄弟いい。危ない。あ、上がった。よし。兄さん、あれをそれをくれ。番工場です。どうも。兄さん、俺も欲しいんだ。あっち行け。早く。ほれ。飛べ。ほれ。危ない。兄さん、待ってくれ。待ってる。俺も撮りたいんだ。にょほ。それ何新しい擬音。危ない。にょほ。にょほ。にょほ。待ってくれ。俺、落ちてる。おお。にょほ。兄さん、何？俺下手くそだよ。じゃない。あ、助けて。兄さん、降りてきてお願い。お兄ちゃんだよ。俺、この能力失いたくないんだ。お兄ちゃんだよ。危ない。兄さん、俺、永遠と登れないから。登れてる。落ちた。お兄ちゃんが落ちた。よし。うりゃー。落ちた。兄さん。よし。よし、兄さん乗れよ。無理でした。あ、落ちてきた。兄さん、また100秒した。兄さん。絶望的。兄さん、頑張ろうぜ。頑張ってるよ。こんなにね、汗水垂らして頑張ってるんだよ。早く配管工の仕事がしたいんだ僕は。よいしょい。兄さん、何？頑張ろうぜ。頑張ってるじゃないか。見ろこの兄さん、ここに乗ってくれないか。お、よし、行けた。うん。兄さん、頑張って上に行くんだ。そんな兄ちゃん
兄さん殺せよ兄さんなんかビームが来た。兄さん何そこにその手があったか。ちょっと待ってよ兄さん、俺はこうやって危ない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 。兄さんはい、お兄ちゃんです。どうも3番目のお兄ちゃんです。分かった兄さん、なんだなんか分かった。ちょっと待ってくれ。分かった弟が死んじゃう。分かった弟が。このさ、乗れるだろう、ここに。どこに兄さんよし、本格的に楽しくなってきたぞ兄さんいや、僕はここ兄さんコスまで通るぞ。ここコスまで通る。ジャンプジャンプ。兄さん、何ここは俺しか登れないんだから。そんなことないもん。そんなことないもん。お兄ちゃんだってできるもん。お兄ちゃんだってできる。お兄そこでダッシュ、よし行け。お兄ちゃんよし。兄さん、俺死んだら命が1個しかなくなるよ。泡になれ。ちょっと待てよ。あ、そうか、泡になればいいのか。泡になれ。ほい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 。兄さん、何やってるんだ。キノコおいしい。キノキノコおいしい。なぜプロペラを出さない。お兄ちゃんにプロペラを出す能力はなかったんだよ。気づけ、それぐらい察しろ。よっしゃいよっしゃい。兄さん、プロペラが兄さん、俺死んじまう。なんだってただいま。弟よ兄さん、早く。いいんだけど、こいつがそうもいかなくてな。頑張れ、よし。よし、兄さん、なるべく2人で歩調を合わせよう。分かった。ほら兄さん、いけただろう。いけたね。キノコ取ろうぜ。痛い。兄さん、ちっちゃくたって一人前。なんか聞いたことあるな、それ。コパンだ。コパンコパン、ちっちゃくたって一人前。早くいいから来いよ。コパン、ちっちゃくたって一人前。もういいよ兄さん、工場就職できました。よっしゃい。落ちこぼれだよ。パンも焼けないよ。よし、ここに多分乗れるはずなんだ。ほら、本当だ。俺落ちたよ。見てた。すごい見てた。お兄ちゃんすごい見た。弟が落ちる様をすごい見た。危ない。兄さん、もう俺登れない。登れるよ。いける。いけるいけるいける。死んじゃう弟。ここにいるよ。どこだよ。よっしゃ。兄さん、俺どうしたらいいかな。悲しみも。よしよし。何歌ってるんだよ兄さん。よっしゃ、兄さんは左に乗ってくれ。俺は遠い遠い乗るよ。遠い遠い。いけた。よしよし行け。そのまま行くんだ。152秒のもう残ってるぞ兄さん。テンション上がりすぎたな。兄さん、1連打だ、1連打1連打で、よし。危ない危ない兄さん、あとは兄さんが頼りだ。分かった。死ぬ。おおナイス。よしよしおっしゃい。よっしゃー。30秒で倒したぜ。イエーイ。逃げやがった。やっとクリアできた。もう30分も経ってるぜ兄さん。疲れたぜ疲れたぜ。
日はこの辺にするか。そうだな。いいさそうだな。よし、じゃあね、次への道もうん記されたことで、うんセーブしようぜ。セーブしようぜ。オッケー。あーということで、うんニュースーパーマリオブラザーズ Wii パート2、以上となります。この城しか攻めてないね、このパートはね。すいません。ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。